埼玉県入間市生まれ、東京都羽村市育ちで、タレントとして活躍する朝日奈央さん。この記事では朝日奈央さんの学歴、大学、高校、中学校、小学校、と出身校の偏差値をご紹介します。目次、朝日奈央の出身高校、出身大学、日の出高等学校、現、目黒日本大学高等学校、朝日奈央の出身中学校、羽村市立羽村第二中学校、朝日奈央の出身小学校、まとめ、朝日奈央のプロフィール。朝日奈央の出身高校、出身大学、朝日奈央さんの出身高校は日の出高等学校、現、目黒日本大学高等学校、です。日の出高等学校、現、目黒日本大学高等学校は偏差値42の学校です。朝日奈央さんは2010年4月に高校へ入学し、2013年3月に卒業しています。高校では、ももクロの桃田かな子さん、女優の松岡茉優さん、歌手の家入レオと同級生だった朝日奈央さん。高校1年生の時には日本テレビのドラマ、怪物くんでドラマデビューも果たしています。なお、朝日奈央さんは芸能活動に専念するために大学へは進学していません。日の出高等学校、現、目黒日本大学高等学校。学校名日の出高等学校、現、目黒日本大学高等学校。学科、コーススポーツ、芸能コース、偏差値42、所在地郵便番号 153-0063 東京都目黒区目黒 1-6-15。最寄り駅目黒駅、南北線、山手線ほか。著名な卒業生桃田かな子、農場兄、家入レオ。さて、朝日奈央さんの出身校の日の出高等学校、目黒日本大学高等学校、が芸能人、有名人御用達高校になった理由や日の出高校出身者については他の記事でまとめています。ご興味がある方は、合わせて読んでくださいね。日の出高校、目黒日本大学、出身の芸能人一覧、なぜ芸能人、ジャニーズ御用達学校になったのか。堀越高校に続く芸能人御用達学校として有名な日の出高等学校、目黒日本大学。2005年以降は男女共学となり、ジャニーズ所属タレントの進学も増えているようです。なぜ日の出高校は芸能人が多いのか、日に入学すれば芸能人と友達になれるのか、日の出出身の芸能人は、気になる日の出高校事情をまとめてみました。朝日奈央の出身中学校、朝日奈央さんの出身中学校は羽村市立羽村第二中学校です。朝日奈央さんは2007年4月に中学校へ入学し、2010年3月に卒業しています。朝日奈央さんが本格的に芸能界デビューしたのは中学1年生の時のこと。2007年6月からファッション誌、ラズベリーの専属モデルとして芸能界デビューしています。さらに2008年4月からは女性アイドルグループ、アイドリングに2期生として活動を開始しています。羽村市立羽村第二中学校。学校名羽村市立羽村第二中学校。所在地郵便番号 205-0013 東京都羽村市富士見平1丁目16。最寄り駅羽村駅、青梅線、潮騒。著名な卒業生登坂広臣、タレント、工藤静香、歌手。朝日奈央の出身小学校。朝日奈央さんの出身小学校は、残念ながら特定できません。通っていた中学校の校区より、下記のいずれかの小学校を卒業している可能性があります。羽村市立富士見小学校。羽村市立栄小学校。羽村市立松林小学校。朝日奈央さんは2001年4月に埼玉県入間市の小学校へ入学後、東京都羽村市の小学校へ転校、2007年3月に同校を卒業しています。小学生の頃からモデルになることに憧れていた朝日奈央さん。
芸能界デビューのきっかけは12歳の時に応募した雑誌ラズベリーの専属モデルのオーディション。小学校の卒業式の時に合格の連絡が来たそうです。まとめ、この記事では朝日奈央さんの学歴、大学、高校、中学校、小学校と出身校の偏差値をご紹介しました。残念ながら朝日奈央さんの出身小学校は特定できませんでしたが、調査を継続し、情報が入り次第アップデートしますね。今後の朝日奈央さんの活躍に注目しましょう。朝日奈央のプロフィール、朝日奈央のプロフィール、本名、朝日奈央、生年月日、1994年4月21日。出身地、埼玉県入間市。身長、164センチメートル。血液型、B 型。所属事務所、ライジングプロダクション。